東京の被害状況です。死者数千万人、行方不明者数万人。被害は僕たちの世界は皆さん彼女によって殺された。お前たちを試してやろう。遊ぼうぜ。俺たちの手で未来を切り開く。私についてこれるかな。もう誰も失いたくない。情報のことなら任せて。楽しませてもらったぜ。私だって戦えないとは限らない。絶対に守ってみせる。もう傷つけるんじゃないわよ。からのプロトタイプ風情が人間は愚かで醜い。存在する価値などない。このまま逃げても後悔するだけだ。人間をなめるなー。本当の絶望はこれからだ。俺たちの手で未来を切り開く。私についてこれるかな。もう誰も失いたくない。情報のことなら任せて。私だって戦えないとは限らない。絶対に守ってみせる。もう傷つけるんじゃないわよ。からのこのまま逃げても後悔するだけだ。人間をなめるな東京の被害状況です。死者数千万人、行方不明者数万人。被害は今なお拡大しております。皆さん十分に注意してください。以上、被害状況です。続きまして次の早く避難してください。やばくない？こちら本部了解。早く並んできなさい。 A 部隊、E 部隊ともにアンドロイドと交戦開ただいまこちら対策本部 F 部隊大変荒れています。始 C 部隊がロスト全滅です。僕たちの世界は彼女によって殺された。まさかここで出くわすとは。油断すんなよ。ここは俺がしてる。お前らは手を出すな。無茶して突っ込むな。すみさん。人間は愚かで醜い。やばい。今のうちに逃げるぞ。
他の解放軍もほとんど全滅です。これだけ戦っても勝てないっつうのか。誰だ。よかった、人だ。おいおい、大丈夫か。おい、しっかりしろ。おい。よう、久しぶりだな、ミー。なぜここに。ただの人間観察さ。ミー、俺と手を組まないか。そうすればもっと楽しめるぞ。断る。なんだ、ちっつれねえな。ま、いずれわかるさ。なんかやるな。だがあめえ。この続きはまたにしよう。じゃあね。この出来損ないが